こんにちは、みずきです。今回は大変お待たせいたしました。質問コーナーです。はい、ということで以前いただいていた質問に答えていきたいと思います。今まで一番短い髪型は何ですか？確か高校の入学前にこれくらいショートにしてました。YouTube 以外で何の仕事してるんですか？今はほぼ YouTube 一本なんですけど、たまにネイルもやってます。結婚願望はありますか？結婚願望ないことはないけど、まあ相手がいればって感じ。人生の目標というか、これが楽しみで生きてるみたいなものはありますか？まあ小さいことで言うと、私旅館に泊まったりとか美味しいご飯を食べるのが好きなので、それを楽しみに頑張ってます。で、あと目標というか、すごい先のことかもしれないんですけど、今までというか今もお世話になってる親とか親戚、よくしてくれた人たちをね、旅行に連れて行きたいなと思ってるので、そのために貯金をちょこちょこしてます。よかったら PUBG モバイルのフレンドになっていただけますでしょうか？私 PUBG は基本的にリア友とか知り合いとしか友達になってないんですけど、普通にノラスクとかでやってるので遭遇してるかもしれないです。1ヶ月のコスメ代は、これはね本当に決まってなくて、1個も買わない月もあるし、爆買いする月もあるし、本当にバラバラなんですけど、まあ平均すると3000円とかかな、そのくらいだと思います。好きなタイプの男性 YouTuber は誰ですか？付き合いたいってことですよね。これね本当に難しいなと思うんですけど、好きなタイプっていうのは多分いないかも。実際にこうプライベートとかで仲良くなればそういうのもあるのかなと思うんですけど、動画上で見てる分には夕闇の小柳さんとか結構ツボで好きです。最近気に入っているリップは何ですか？はい、こちらです。レブロンのキスプランピングリップクリーム525番。彼氏いるんですか？いません。学生時代勉強はできる方でしたか？もうすぐテストなので、テスト前に寝ないように自分を追い込む方法を教えてください。私はとにかく勉強が嫌いだったんですけど、まあできなくはなかったと思います。英語とかはすごい好きでやってたんですけど、理数系がとにかく苦手で、テスト前は放課後先生に聞いてました。高校時代テスト前になると、友達とね放課後残って勉強というか、まあなんだろう、もう雑談とかだったんですけど、まあ一応ね勉強してたんですけど、そこにね毎回先生を呼んで、なんかこうポイントとかをね聞いてました。なのでこうテストに関しては、まあ要領よくやってたかなという感じです。あと基本的に私長期間勉強する感じではなくて、前日に詰め込む一夜漬けタイプでした。本当に先生頼れるなら頼って、次のテストのポイントとかを聞いて要領よくやってました。メイクにかける時間はどれくらいですか？急ぎ、普通、しっかり、それぞれで教えてほしいです。急ぎの時は3分から5分、もしくはノーメイクで、普段は15分とかかな。でしっかりの時はもう本当にゆっくりするので、30分40分かかることもあります。女子力、美意識を高く保てる水木さん流の方法が知りたいです。私正直なところ本当に女子力とか美意識ないんですよ。こう動画上の私では美意識があるように感じるかもしれないんですけど、私生活はもう本当に美意識ないです。地元とかだとおしゃれせずに出かけたりとか、すっぴんでね出かけることもあるので、本当に意識低いなって自分でも思います。でさすがにちょっと意識高めたいなって時には、こう綺麗な人たちが出てくる洋画を見たりとか、インスタで可愛い人とか綺麗な人を見てちょっと意識を高めてます。まあそれくらいかな。得意な料理、苦手な料理は何ですか？得意なものというか、よく作るものはハンバーグとかです。自分が食べたいものとか好きなものはよく作ってます。で苦手な料理は、なんだろう、さばいたりできないので魚料理です。というか魚を使うとね部屋中が臭くなるので、あまり自分ではこう買って作ったりしてないです。男女の友情は成立すると思いますか？これもねすごい難しいんですけど、 100% 成立するとは言えない気がします。たくさんあるコスメブランドの中で一番これが好きってものありますか？このメーカーやブランドだとつい買ってしまうというような、なんだろう、私そういうのは特になくて、強いて言えば不老不死とか結構買っちゃいますね。なんか使ってみたいなって思う商品が多いので、不老不死で。みずきさんの変顔を見てみたい。もしメイク用品を3つだけ持って無人島に行くとなったら何を持っていきますか？ UV 効果があるファンデーション、眉マスカラ、リップ。彼氏とクリスマスを過ごすならどういう1日が理想ですか？ちょっとクリスマスは過ぎてしまったんですが、理想は特にないんですけど、もし休みが合えば旅館とかに泊まりに行ったりとか、クリスマスだからこれをしたいっていうのは特になくて、
私高級なレストランとかちょっとかしこまっていくようなフレンチがあまり好きではないので、もし夜ご飯を食べに行くだけだったら全然居酒屋とかで OK です。質問です。彼氏には甘えられたい派ですか、甘えたい派ですか。なんか恋愛系がすごい多いな。自分から甘えたくはないです。ゆずきさんの男の人のタイプ聞きたいです。それと逆に嫌いなタイプも聞きたいです。タイプね、これすごい難しい。まあ、理想とかタイプはあるっちゃあるんですけど、実際付き合う人は大体理想の人ではないんですよ。なのでタイプと言っていいのか、なんだろうな、とりあえず優しくて素直で頼れる人。嫌いなタイプの方がねバンバン出てくるんですけど、自分語りが多くてこう威張る人とか短期嘘つきは嫌いです。どういう経緯で YouTuber になられたのか、その前は何をしていたのか知りたいです。ざっくりした生い立ちみたいなのでいいので教えてください。はい、これに関しては別で動画を撮りたいなと思ってるので、ちょっとまだいつになるかは分かんないんですけど、本当にいろいろ話したいことがあるので、その時にお伝えできたらなと思ってます。みずきさんにとってのストレス解消法があれば教えてください。最近のストレス解消法はとにかくもう早く寝る、あとは好きなことしたりとか、私の場合ゲームが好きなのでもうゲームに没頭したり、お酒でストレス解消ってのは最近はないです。あとはカラオケに行ったりとか、まあ、行けない時はお家でカラオケしてます。水木さんの性格は誰にでも思ったことを言えるズバズバ系ですか、それとも言えず抑えてしまうタイプですか。誰にでもではないんですけど、仲良くなった人には結構ズバズバいうタイプかな。だけどちょっと言い過ぎたなとかトゲがあったかなと反省することが多々あるので、最近は気をつけるようにしてます。特に仲良くない人とかだったら別にそんなに言わないです。子供の頃よく遊んだゲームは何ですか、ポケモン。告白は自分から行く、別れた人とよりを戻すことはある、告白は自分からはいけないです。で、別れた人とよりを戻したことはあるんですけど、まあやっぱりうまくいかなかったので、その時次第かなとは思うんですけど、今後はねよりを戻すっていうことはあんまりないかなと思います。